にたご褒美だよ。ご褒美だよ、にたちゃんと食べたからね。これじゃーん、にゃんにゃんトラックだよ、にちゃん。そう、にゃんにゃんトラック。にゃんにゃんトラック。そう。開ける？よし。箱ね。うわー、でっかい。はいちゃん。にゃんにゃんトラックだ。やったね、にちゃん。欲しがってたもんね。道路乗るたんびににゃんにゃんトラックって言って。やったね。これ何にゃんにゃんトラックだよ、にちゃん。ほら、めっちゃ嬉しそう。うん、よかったね。そうだね。にゃんにゃんトラックだよ。貸してパパにもにゃんにゃんトラック。ありがとう。ブーン。救急車？ピーポーこっち。ピーポー。これ。すごいね。ほら。やったじゃん、西。すごいよって。すごいでかいね。ね。うんうん、よかったよかった。染み込んでる。すごい、かっこいいね、りちゃん。ねえ。うわー、開くのどっか。あ、ここ開くのやっぱりわかるないんちゃん。開くのかいこれ。うわー。にゃんにゃんとだった。開いた。これ。何入れるのそれ。じゃあ。
開いたね。開いたね。うわ、なんだなんだ。なんか入れないの、そこに。入んないね。ピヨピヨなら入んじゃない？ピヨピヨなら。ピヨピヨ運ぶのかい？ピヨピヨ。ピヨピヨ出してって言ってるよ。ピヨピヨ出してって言ってるよ、ピンシ。出してだって、暗いよだって、ピヨピヨ。出してあげて、ピヨピヨ。あ、出てきそう、出てきそう。諦めた。ピヨピヨ